川メインダムはスポーツクラブでヨガ、アクアビクス、語学の勉強、スカイプで英会話や中国語のレッスンをしているそうです。また、かぐや姫の稲穂香織さんは裏ダンスに汗を流し、料理にも夢中だそうです。そんなお二人、皆様の前に登場でございます。これからのお二人のご活躍を期待いたします。なお、お二人には引き続きこの後行われます花火大会のカウントダウンに参加していただきます。